どうもはじめまして、コンフントトラピチェですって随分知ってる方もいらっしゃいますが、どうぞよろしくお願いします。今日は宮城県の仙台市から、来ました。で一番ありがとうございます。でプログラムには4人名前があるんですけども、最初2人しかいなくて、どうしたことかと思っているのは舞台にいる我々でして実はそのプログラムにある2人が来れなかったんですけども、リーダーの辻がですね、コロナになりまして、ただ元気なんですけども、来ればいいのにとかと思うんだけど、なかなかそうはいかないというわけで、2人でやることになったんですが、幸いなことに今日新メンバーが加わりまして、1人だけちょっとポンチョが違うんですけども、こっちがですね我々のトラピシェの古いポンチョで、こっち新しい新調したやつで、新調したやつって言っても10年ぐらい前なんですけども、ありがとうございます。それでもう今日から新メンバーということで加わっていただきました。彼仙台じゃなくて多賀城だっけ、多賀城に住んでるんですけども、だから我々と一緒に活動できるんですが、今日たまたまその一番最後に演奏する、ミルカミルカの栃木支店だっけ、栃木支店の、浜松出張そういうことで来るっていうことだったので、それじゃあ叩いてもらうほかないということで、本当に今日は助かりました。ありがとうございます。今日から新メンバー、本当に今日から新メンバーです。よろしくお願いします。最初に演奏したのは板良村のシクリアーダで、本当は6組12人が最低人数でやるんですけども、ハモリが入らない編成なので、2人でやってもなんとかなるかなと思って、今日急遽やることにしました。それでだいぶプログラムとは演奏曲目変わるんですけども、半分ぐらいは同じかな。そんな感じで今日はどうぞよろしくお願いいたします。じゃあ2曲目、今度ケーナの二重奏で、ダンサインカだっけ、ダンサインカを演奏します。
ダンサインカという曲でした。どこのグループのがやってたかわからないんですけども、2曲続けてちょっとアウトオクトナっぽい演奏をいたしました。今日ねポンチョが足りなくて赤と青なんですけど、こちら黄色着てくればよかったね。そういうわけで次の曲は何でしたっけか。イダイベータやろうか。すみません、本当に曲を今日変えたりしてるんでリーダーが曲覚えてません。いやリーダーは来てないのでリーダーが今日の仮リーダー次の曲イダイベルタっていうんですけど、これサンポーニャがですね、多分今日誰も使ってなくてよかったなと思ってるんですけど、これクロマティカなんですが、半音階がこう順番に入ってて、昔レイナルド・ベガっていうカブールと一緒にやってた、サンポーニャ吹きがこういうふうに並べて作ったんですよね。だから彼の曲しかできないですけども、イダイベルタっていう意味は行ったり来たりなんですが、曲を聴けばなんとなくその様子がわかるかと思います。半音ずつ並んでるので、同じ吹き方でずらしていくと1音ずつこう移調していくんですよね。だからそういう非常に便利な楽器です。普通の曲を弾くのは大変かもしれません。はい、イダイベルタでした。で、次は太陽の門という曲を演奏します。これは結構いろんなグループが演奏してて、昔からいろいろ知られてる曲だと思うんですが、我々演奏するのはインカケーナスっていうちょっとマイナーなグループのアレンジで、これも古いグループなんですけど、今でも CD 出てるみたいですが、
インカ・ケーナスと言っておきながら結構バリバリのボリビアのグループです。それでは太陽の門を聴いてください。はい、太陽の門という曲でした。新メンバーとは思えないでしょ、ね、ぴったり合ってますよいや彼実は最後のグループが秋田のメンバーがいるグループなんですけども、彼も秋田の出身で昨日か大雨でね大変だったんだけど大丈夫でしたか？いやたまたま私今仙台にいるんですが、秋田から本当に来たメンバーは昨日出発したんですが、もし出発が遅れてたら通行止めで来れなかったっていうことだったので、新幹線は全部止まってましたよね、昨日そうですね、今日はもう秋田には陸のことになってます。帰れんの？まあ、大丈夫じゃないですか明日では水引くと思うんで大丈夫じゃないですか。ぜひ帰れないメンバーがいたらどなたか止めてあげてくださいそれでは次の曲演奏します。トードス・フントスという曲で、これはもう皆さんよくご存知かと思いますけども、みんな一緒にという意味ですから、できれば手拍子なんかしていただけると助かります。よろしくお願いします。「
ありがとうございます。やれる曲って集めたらなんか全部最後の曲みたいな感じになってもうやってる方は非常に疲れてますけども、最後1曲頑張りたいと思います。最後の曲はイディリオという曲でモレナーダなんですけども、我々やるとこれまたちょっと早くてですね、手拍子はしやすいようなアレンジになってますので、ぜひまたよろしくお願いしたいと思います。踊りたい方いたら踊っていただいても全然構いません。どうもありがとうございました。来年はリーダーを連れてきます。